今日も聞いてたいお話ですけども、実はこの講演の前にですね、ワクチンを子どもたちに打たせたくないという集会が全国の活動が集まってあったんですよ。それで私はワクチンはもう危ないということのあれで、もう一つウクライナはおかしいという立場なんです、どんどん自衛隊の中でも一般の中でも友達をどんどん減らして、米軍の友達がどんどん減るんですよ。でもね、伊藤さんの話聞いて、本当になんでアメリカからわざわざ来てやるの、ね、共感の、共鳴しなきゃならないくらいに日本は本当におかしくなって、で今日ね、たまたま田村さんという言わざるを得ない状態で防衛を、ね、ずっとやってこられた方なので、一つ感想を聞かせていただきたい。いや、はい、自民党でずっと、総理を支えられた、自民党でずっと防衛政策、冷戦後の防衛政策全部やりました。それで今度本をですね、平成防衛史っていうのを出します。今まで50冊以上本を書きまして、憲法安全保障の本もたくさん書いてますけど、今までの本はですね、職責からですね全部変更してます。なぜ変更しているかというと、自民党の悪口は一切言えませんから。ただその解説としてはですね、全部正確です。特に今の政治家も一般の人も知らないのはですね、憲法と自衛隊の関係についてどうなっているかという話をですね、ほとんど知らないで好き勝手なことを言ってますから、そこがやっぱり一つ問題だなという感じがしてましてですね、それでまあ今度本を書いてるわけですけども、いずれにしてもですね、だからウクライナの問題が起きてですね、これは本当にですね、防衛計画の対抗だとか国家安全保障戦略をどうのこうのという前にですね、憲法を変えてですね、自衛隊を軍隊にしない限りですね、どうにもならないんですね。ということをですね、今度のそれをまず入れてですね、やんなきゃいけないということでですね、で僕はですね、その前に水産の仕事もやって、魚を食べれば頭が良くなるって歌を作って世の中をヒットさせたんで、憲法改正の歌も作りましてね、昨日連絡がありまして、YouTube に入ってるんですが、女優さんに僕のやつも入ったとか、ってなことなんですけどね、どうでもいいんですけど、いずれにしてもですね、本気で、党を辞めて、いろいろ考えずに、本当にだから、まさに先生の考え方と一緒で、で僕がアートで講演したら佐藤さん来られて、で今度講演してくれと、いうような話になったんですけど、一つだけ質問いいですか。はい、どうぞ。安倍総理が暗殺されて、はい、それについての背景とか、いろいろ考え方ですね、僕は一般のマスコミが言ってるのとは、ちょっと違う考え方を持ってるものですから、ぜひその辺についてですね、伊藤先生のお話を伺いたいと。僕はいろいろなんか本当の犯人は別にいるとか、なんか2か所から弾が飛んできたとか、そういうことを言っておられる人もおられるみたいですけど、僕はちょっとあんまりちゃんとそういうのに注意払ってないもんですから、どっちの議論が正しいのかわからないんですけれども、とにかく僕は統一教会とか勝共連合とか、勝共連合の後ろには KCIA と CIA がいるでしょう。で僕はああいうのを日本に持ち込むのは好きじゃないんですね。で日本に持ち込んだのが岸さんと笹川と小田目義雄でしょ、で3人とも巣鴨に入れられて CIA 側に寝返って、で CIA から工作資金を受け取って戦後 の日本の政界にまた復活してきた人でしょ。でそういう人たちがああいう統一教会みたいな犯罪組織を日本に入れたと。で何十万人もの日本人をひどい目に遭わせたと。そうすると結局安倍さんにしても山上君にしても被害者だろうと、そうすると2人とも被害者だというふうに言えるわけですね。でそれでなんでこういう被害者が出たかっていうと、アメリカに占領されている時に
アメリカ側に寝返った裏切り者が日本人の中にいっぱいいたからこういうことになったんだと。そうすると僕は常々思うんですけれども、日本の戦争に負けて日本の左翼が売国左翼になっただけじゃなくて、日本の保守が売国保守になって、それで児玉義雄とか笹川みたいな日本の右翼も売国右翼になった、なったんじゃないかと。お、一億総売国と。とにかくね、あ、で面白い、今日は言わなかったんですけれども、彼のこと嫌う人も多いと思うんですけれども、白洲二郎っていう人がいたんですよ、はい、吉田さん のすぐ下で働いて、最終的には吉田さんと喧嘩しちゃったんですけれども、で白洲二郎が回想録で占領中の日本の紳士たち、かっこつきの日本の紳士たちはパンパン、要するにアメリカ兵相手の売春婦ですね、占領中の日本の紳士たちはパンパン以下だったと。で彼らは軍国主義時代は軍人に媚び、占領された途端にアメリカ人に媚びたと。あのような紳士たちとパンパンとどこが違うのかで、独立解放後の日本でも非常に多くの日本人がアメリカ語を話し、とにかくアメリカ人のご機嫌を取ろうとすることしか考えていないと。でこれが日本の紳士たちである、白洲さんが書いてるわけね。で結局だから日本のエスタブリッシュメント、日本のエリートが売国したわけですよ。でアメリカに魂を売ったと。でパンパン以下だと白洲さんが書いてるわけですね。で僕もそれに賛成です。で今度の暗殺事件も結局はあの当時から日本の保守とか右翼が変なことやってきたと。それで統一教会なんていう犯罪組織を日本に入れて今度の悲劇が起きてしまったと。だから僕にとっては非常に苦々しく不愉快だったんですけれども、でも過去70何年間こういうことやってきたらこういうことも起きるだろうなという感想を持ちました。先ほどはい、村田良平さんの、ね、お話がありました。私はアラブ諸国連邦の大使館に勤務したことがあるんですが、その時の前任の大使が村田さんで、村田さんはですね、イライラ戦争でホルム隊が危ないという時にですね、海上警備艇を提供したんですよ、これ武器じゃないかなって、武器の提供じゃないかなって言われてたけど、そういうことをバッとやってその海上ルートを守ることを塩立ちでやられたことが私知ってまして、今の話聞いたら村さんだったらそういうふうなこと言われたかなというような感じがしました。はい、じゃあ皆さんからのご質問をちょっと受けたいと思います。はい、はい、今日はありがとうございました。僕も日本は核を持たないともう本当にやばいんじゃないかというふうに思ってるんですが、はい、その日本の国会議員が全員持ちたいと思っても他の国が持たせてくれないから持てるかどうかわからないのに、国会議員で本当に持ちたいと思っている人なんかいるんだろうかっていうところ で日本がじゃあ核持てるシナリオってどういうのが考えられるかと思ったら、アメリカにお前ら核持たないと核打ち込むぞって脅されるぐらいのことがないと日本ってもう核持てないんじゃないかと思ってるんですね。で伊藤先生ずっと核日本は持つべきだというのをしちゃっているのはもう存じ上げてるんですが、はい、例えば具体的にそのどういうシナリオだったらいいのかと思ってるんですか。真正面から反応すればいいんですよ、うん、怯えないで、でなんで要するに先ほど言いましたようにカウンターフォース、これいいですか、聞いてます、カウンターフォースセオリーが、カウンターフォースセオリーがおかしいわけで、そんな日本のためにね核ミサイル打ち合いするのってことはありえないわけで、で面白いことに僕がペンタゴンとか CIA とか国務省のキャリア官僚と議論してて、でお前たちに核を持たせないと、そう日本人には核を持たせないと、で僕は真正面からこの要するにカウンターフォースよりおかしいし
核の傘は機能しないし、そもそもあなたたちは日本の非武装の婦女子を核兵器で2回も虐殺しただろうと、うん、でその日本人に対してだけは核兵器を持たせないということは不道徳だと思わないのかと言うと彼ら黙っちゃうんですよ。お前ら不道徳だろうがと、不正だろうがと、 You guys are unjust, You guys are immoral と言うとね、ひるみますよ彼ら。だからそれを言わない日本人が悪いわけです。だからなんでビクビクしてアメリカ人の顔色ばっかり伺ってんだと、向こうが不道徳で不正なことをやったらお前ら不正じゃないかと、不道徳じゃないかと正面から言い返しなさいよ。それを言わないからこの問題が長続きするわけです、いつまでたっても。私中東にいた時にですね、アラブ人がですね、日本はもう白人の全世界に戦ったと、文さなく敗れたけども核を落とされて悔しいだろうと、いつ核を落とすんだって言うんですよ。で私日本人で核を持って核を落として落とし返してやろうという人いないんだけどって言ったらびっくりしてるんですよね。もうこれだけ日本とやっぱり外国の感覚の差っていうのはあるなと思って、伊藤さんなんか貴重な存在なんですよね。あのねそれでねちょっとごめんなさい、余談になりますけど、僕は何人かの CIA と国務省の中国担当官に会議と、お前中国人かというふうに言われたことあるんですね。で、なんでかっていうと、CIA と国務省のアジア担当官っていうのは日本人っていうのは言い返さないと、反論してこない。However、ね、チャイニーズは必ず反論してくると。で、カニとお前いつも反論してくると。お前チャイニーズみたいなやつだと。ね、そうそう。だからそれぐらいね、国務省と CIA とペンタゴンの連中は日本人は何を言っても反論してこない。取らない。何を言ってもはい分かりました分かりましたって言いなりになる。だけど中国人は必ず言い返してくると。だから簡易とお前中国人だろうとねでもしくは中国人みたいなやつだと、お前と議論してると中国人と議論してるみたいだと。だから彼らは日本人が反論するとびっくりするわけ。日本人なのに反論するの要するに日本人っていうのはみんなね黙って引き下がる民族だと思ってるわけ。だそれぐらいね舐められてるんですよ。でこれはね、でね、逆に言うと僕みたいにすぐ反論する人間は、日本に住みにくいんですよ、ね、だから出てっちゃうわけ。この国もう角立ててさ、みんな敵ばっかり作ってさ、でたまったもんじゃないっていうね。だから正直に反論する人間は、あんまり住みやすい国ではないわけですね。でとにかくアメリカ政府はアメリカのジャパンハンドと日本担当官と言われる人たちは完全に日本人を舐め切ってますよ。この連中は本当のこと言わないと、で騙されてもヘラヘラ笑って引っ込んじゃう、そういうふうに見てますね。シシ実はワクチンもですね、もう在外国人されていてもはいはいって受け取る、まあ、日本人ですよね。で昨日たまたま鈴木信弘先生という食の問題に詳しい方がですね、日本はいわゆる完全に食でアメリカに占領されていると、まあ、小麦食べとか添加物のものをどんどん出すとか、それをどんどん受け入れてもう完全に食のもうあれを自給率を下げて、で日本がもし戦争したらですね、もう輸送は止まるわけですから、日本の世界で一番の餓死が出るぞと言ってるんですよね。でだからはいはいって聞いとると、いずれ日本に餓死しちゃうような状態になるので、ノーという時は言われますね。本当に伊藤さんのような人がもっと日本に増えないと食べないなと思いますね、はい、すいません。はい、ご意見そちらの方からも一つ、はい、いいです。あ、ここに、あ、そうです、さっき、はい、はい、どうぞ。いいですか、はい、先生が草川とお鍵になった方がここにあります。ああ、はいはい、草川先生と、はい、それで、ここにですね、草川がですね、
ウィルソン研究所ですから、そこに行って日本は2発原爆を落とされた。ハンブラグ法典から見ればメヤメヤハワハだと、はい、それでドイツのドレスデン、あそこに彼らは英国と米軍がすごいこう衝撃を受けたことをやったと。それで我々は日本は核兵器を米国に4発撃てる権利を持っていると。それをあなた方はちゃんと知っておいてほしいと言ったことを覚えてます。あのね、国際政治学のこれ入ってます、はい、聞こえます。国際政治学の視点から見ても日本が核抑止力を持つことは東アジア地域の安定化に役に立つんですよ、うん、だって一応同盟国だとか言いながら、うん、意図的に日本だけは攻撃されやすいバルナラブルな立場に置いておくわけでしょ。そうすると東アジアでそれで日本にだけは核を持たせないということで得してるの誰かっていうと、うん、中国であり北朝鮮でありロシアであるわけでしょ。そうすると日本に核を持たせないことで結局アメリカだって得をしているわけではないんであって、だからで日本に核を持たせると日本人はクレイジーだからアメリカに打ち込んでくるんじゃないかというようなことも言いますけど、アメリカ人もいますけれども、日本人にとってアメリカに核攻撃をかけるメリットはゼロです。そもそもね、核兵器っていうのは戦争させないために持つ兵器であって、うん、戦争するために持つ兵器じゃないんですよ、うん、だからその意味で言うと日本人が核を持つのは道徳的なんですよ、うん、戦争を防ぐためなんだから。で逆に日本人が核を持たなかったら、うん、いつでも北朝鮮、中国、ロシアは日本を脅しつけて、で実際には攻撃することもできるわけですよ、うん、そうすると核を持たないことが不道徳であって、うん、核を持つことが道徳的であると。しかも日本に核を持たせれば東アジアのパワーバランスは逆にステイビライズ、うん、安定化すると。これが正論でしょ、うん、だから日本人は堂々とこの正しい議論をアメリカ人に言えばいいわけですよ、うん、我々が核を持てば東アジアはステイビライズ、安定化すると。何度お前らアメリカ人それが分かんないんだと、うん、それははっきり言わなきゃダメなんですよ、うん、私つくづく思うんですよね。日本はその食料でもアメリカに押し付けられ、うん、ワクチンに押し付けられ、うん、それが断れない最大の理由は日本に力がないからですよ。日本にガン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 やっても跳ね返す力がないから、あれで核を持つというのは一番近道の自立だと私は思うんですね。だから本当に伊藤先生が堂々と言えるこのどう言えばいいんだって今おっしゃっていただいているので、どこでも一回皆さんに発信しましょうよ、そういうふうにね。はいはい、ちょっと足を止めて座ったまま失礼します、はい、まあ、経済についてもいろいろあるんですけど、それはさておいて憲法改正とそれから核の問題に絞ってご質問いたします。憲法についてはですね、我が家ではまあ、ゴッダンコンスティテューションと私は知っておりますそれで、まあ、さっきお話の中で解釈改憲を是とするというようなくだりがあったというふうに取らせていただいたんですけども、しかし現下のこの状況でとにかく憲法というのは改正することは可能だということを国民、要するに1回は改正しなくちゃいけないと本当に思うんですね。でその際先生とはちょっと意見が異なるかもしれませんけれども、国論を二分するような論に今入ってそれを知るだけの力を今の政権が持っているとは私は思えないです。しかし野党というのも反対できないようなポイントでとにかく一度改憲するという経験を国民が持つと
いうことは大変ですから、僕はちょっと質問をさせて、それで、もしそれがあるとすれば、どういう点であるでしょうかということは、今の憲法に定められた改憲の条件をのんで、その条件に従って今の憲法を改正するってことは、今の憲法にレジティマシーがあるってことを認めちゃうことなんですよ。正当性ないでしょ、だから今の憲法の改正条項にのっとってやっちゃいけないんですよ。それでは先ほど言いましたように、村田さんがこの憲法ができた経緯を国民に明確に説明して、最初からレジティマシーがないんだと、最初からこの憲法は偽物なんだということを国民に納得させないと、だから今の憲法条項に従って改憲したらダメです。これ逆に認めることになりますから。それから核についてですけれども、はい、いろいろ先ほどおっしゃったその日本を持つのはいいんだという先生のお話は、まことにそのとおりとはと思うんですが、やはり日本国民の中にあるですね、否定しがたい核アレルギーという感情がある。この日本国民にここをそういうなんかパワーバランス的な説明で、この核アレルギー的な心情をね、心情を果たしてこのお若もできるのかどうか、その点はどうなんでしょうかね。それから、あとアメリカの他の人にもあるので、はいはい、僕が実は日本から逃げ出した理由の一つは日本人の情緒主義ね、情緒で決めるんですよ、好きか嫌いか、あ、かわいそうとかね、そんなひどいことはとかね。でね、これ勘弁してくれってねでこっちが論理的な、少なくとも僕は思うに論理的な議論をしているつもりなのに、相手は情緒で、ね、それは許せないとかね、国民感情としてそれはとか、日本人はそれは嫌いだとかね、そしたらね、それで議論止まっちゃうでしょ。で、日本人は核兵器はひどい兵器だと思ってるから持ちたがりませんとかね、それじゃあなた核戦略理論なんて何の役にも立たないわけよ。でね、そういう人に核戦略理論ではこうなりますからって言っても、いや、核、いや、あんなひどい兵器はですね、だからね、これ情緒主義で反応される限り、全ての議論は止まっちゃうんですよ。でね、これね、ぜひやめていただきたいと。で、とにかくね、情緒主義で私の情緒は好き嫌いはこうだからとか、私は感情的にそれが許せないからとか、そういうことをおっしゃる方と議論してももうね、全く無駄なわけで。で、僕も以前ね、十数年前だと思いますけど、産経新聞のかなりトップの人と言ってたら、だから産経は核を持つって言えないと、なんでかっていうと、産経のその偉いさんはね、国民の感情的な反発がある、それから国民がついてこないとかね、産経新聞の一番上の連中そういうこと言うわけ。あんた何言ってんだと。で、もちろんその人偉い人とかそういうふうに言わなかったけどね、ああ産経の偉いさんもこの程度のことしか言えないのかと。でね、そんなね、国民患者が何たらかんたらとかね、国民が反発するから何たらかんたらって言ってたらね、日本は滅びますよ。実はですね、今度は東条元吉野さんのご存知ですか、お孫さんなんです。はい、はい、矢野さんどうぞ。はい、一番矢野さんが今信頼されてます。私は核保有の大量保護についてですね、他の核保有国の経過を見るとですね、当初は秘密でやってるんですよ。で、私伊藤先生にお伺いしたいのは、日本政府が内々で決断をして秘密に核開発をする、あるいは保有をするということは可能なのかどうか。で、アメリカがですね、あくまでも反対をするとした場合に、日本はあくまで持つんだということを、日本自身が、特に政府当局首脳がですね、決断をして内々でやればいいと。で、それに一部の科学技術者が協力すれば、あとは部品でですね、設計図だけをまとめて全体を知るの一部で、あとは部品で発注すれば日本のメーカーなら簡単に作れる。で、私は東工大の先生に聞いたんですけれども、原子力工学の専門家はですね、3日ぐらいあれば核爆弾作れますよと。
実はプルトニウムはちゃんとあるんだと思うね。だからやろうと思えばすぐできるというふうに言われたんですが、私はあの固体燃料ロケットエプシロンとかですね、これに乗せればいつでも持てるというふうに思ってるんです。ですからむしろ運搬手段である原潜をね、うん、あの開発配備をするということを優先すべきではないか。で、まあ、韓国はすでにもう踏み切ってるわけですけれども、このままで放置しておけばもう日本はあのさっき言われたように滅びるしかない、核動画を受けたら屈するしかない、はい、アメリカ派手にならない、これは私も全く同感です。そういう点であの現実論としてですね、この秘密裏の開発決断というのはできないでしょうか。まず日本で核の問題に関して僕は時々思うんですけれども、正直に議論をしているのは村田さんと元防衛研究所の平松さんと陸上自衛隊の矢野さんと僕と4人しかいないんじゃないか。僕はそれぐらい矢野さんのことを尊敬してます。で君もうね、アメリカはもう日本の情報もうとにかく携帯電話なんか全部、そうそう、でもう E メールだって全部読んでるでしょ。でこれでねバレずにねできるかと。それからもう一つ言うと、秘密でやるとなんとなくこそこそっと不道徳なことをやってるように、うん、な少なくとも日本人はだからね、やっぱりね真正面から正々堂々とアメリカに言い返して、それで日本が核を持つことが道徳的なんだと、あの連中にバシッと言って核のあれ核開発を始めないと、秘密にやるとお前らこそこそって何か悪いことやったんだろうと。でもう一つは、日本でそういう秘密にやり始めるとCIA が動くと思いますね、うん、で秘密にやろうとしてる人間殺すんじゃないかなと、うん、でアメリカ平気でそういうことやりますから、うん、だから秘密でにやろうとすると逆にバレて変なことになるんじゃないかと、うん、それよりもやっぱりオープンに核を持たせないアメリカは不道徳であると、うん、そういうふうにはっきり言い返してから やらないと、というかアメリカ政府はね、ちょっとくだらないエピソードなんですけども、玉沢徳一郎とかいう変な政治家がいて、国防族とか言うんですけれども、あれがなんかもうアメリカ政府のお先棒担いでちょろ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 と動き回って、日本人が核を持った方がいいとか言うと潰して歩いて、でこ僕自身も玉沢に恫喝されたことありますけれども、でどういうふうに恫喝するかっていうと、お前アメリカが日本に核を持たせないって決めたのにお前はなんで逆らうんだと。で彼が言うには、アメリカに逆らうとどういう目に遭うか分かってんのかお前そういうふうに脅かすわけで、で、あれ、あの男は政治資金色素法で有罪判決受けて、でヤクザとつながりがあって、小玉吉岡なんかともつながりがあって、そういう売国右翼ね、売国右翼のグループに入ってたやつ で、不思議なことに安倍さんは、勲位と旭日なんとかとかいう勲章をあげてるのね、不思議ですよね。とにかく、そういうふうに玉沢は僕を脅かして、黙らせようとしたんですね。で僕はこれ玉沢国防族だから、うん、きっと誰かに頼まれて僕を脅かしてんだろうと。で中川翔一は僕と年が同じ で大学も同じで結構気があったんですよ、で中川翔一は僕の本を全部読んでて、でもちろん核武装論者になったわけです、で中川翔一が北朝鮮が核実験やった後に、日本も核の議論をしなきゃダメだと言ったら、他の自民党議員は全員逃げたでしょ、誰も賛成しなかったでしょ。であのあと数ヶ月後に僕と中川が2人だけで酒飲んでたら、中川が自民党のやつらは全員逃げたと、
で普段僕と喋ってる時は核を持った方がいいって言ってた人もいるのに、うん、僕が核の議論をしようって言ったらあいつら全員逃げたと、うん、でこれが自民党なわけ、うん、だからねとにかくそういうね自民党っていうのは本当に陰でこそこそなんか偉そうなね靖国参拝だけは絶対譲れないとかね教科書けしからんとか歴史何じゃなくて慰安婦問題ではもっと毅然として何たらかんたらってねそういうこと言ってるけれども実際に核の議論になるとあっという間にね尻尾巻いてね逃げるね卑怯者がねものすごく多いんですよ。だからそれが自民党の保守派なんですよ。で仲間は結局変なことになって死んじゃったでしょ。そうすると自民党の保守派は核のことを言うと仲間みたいなことになる何されるか分かんないでますます黙っちゃったわけですよね。で日本がこういうもしかしたら来年中国の属国になっちゃうかもしれないというところまで追い詰められても自民党誰も言わないでしょ。自民党ってそうなんですよ。はい、じゃあ最後の質問、はい、先生の言ってることはごもっともだと思うんですが、はい、マスク外してください。先ほども先生がおっしゃったようにね1億売国家じゃなくて1億総白地化ですね。それが日本国民の存立とかじゃないでしょうか。先ほど誰かが秘密攻めで核兵器製造した毒と言いますけど、しかしそれをやった政治家とはみんな待つのが悲惨なんですね。韓国のマクチョンにもそうですね。だから、またアメリカ以降に反した人たち、カリマルシン、あと小泉もそうですね。引退した人ですね。北朝鮮の関係だね。それからもそう、中原翔さんもそうです。中原翔さんもそうです。だからその通り、先ほどの参議院選挙ですね、核武装をどのと攻撃したのか、新党国民党だったんですよ。賛成党でさえもそれを攻撃した。だからそういう政党がね、当選しないんですね。だからその意味においても、こう、日本人の頭というのは、かなり物が破壊されたんですよね。今のままではもう破滅するしかないと思うんですが、それを救う処方箋ってあるんでしょうか。ですね、それは非常に根の深い問題でありまして、僕は明治維新に問題があると思うんですね。で明治の教育改革で僕はやっぱり失敗したと思うんですね。でなんで明治時代の人間があれほど立派に見えたかというと、江戸時代に教育を受けた人が明治を作ったわけでしょ。だから立派に見えるわけですよ。で明治の教育を受けた人が誰かというと大正の人間でしょ。大正の人間ってのはもうチャラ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 してて腰が定まんなくて、で偉そうなことを口先に言ってみるけれども、本気で要するに覚悟があって、しかも論理的に考えた上で行動する人間ではないでしょ。で要するに大正時代から日本人がチャラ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 しだしたっていうのは、やっぱり明治時代の教育改革でなんか失敗してるんですよ。でごめんなさい、長くなったらあれなんですけど、僕は日本の文明っていうか日本人の価値判断には3つの柱があって、で奈良時代から、少なくとも奈良時代、平安時代から徳川江戸時代まではこの3つの柱によって日本人の価値規範は形成されてきたと思うんですね。でそれが何かっていうと、もちろん一つは武士道とか天皇制ですよね、で2つ目が仏教です、それから3つ目が漢籍、漢文、中国の古典ですよ、で奈良時代から江戸時代まで子どもの教育っていうのは必ず四書五経を中心とした漢籍を毎日2時間か3時間朗読させると、老子をさせると、それから子どもたちはお坊さんから寺子屋で勉強を習うと、でこの3つの強すぎる日本的な武士道というか天皇制っていう価値規範と、仏教の価値規範と、で儒教を中心とした漢籍、漢学の3つがで日本人の価値判断は成り立ってたのに、明治維新以降
あのウエスタナライゼーション、西洋化と、西洋の真似しなきゃいけないっていうんで、仏教をポイッと捨てて、で漢籍を勉強することもポイッと捨てて、でまあ天皇を中心としてナショナリズムだけになったわけですね。でそこで僕は日本人の思考能力は落ちたと思います。で例えばあのちょっとあれなんですけども、例えばあの長井花粉とか、それからあと、あの画家の藤田嗣治、彼らはあのお父さんもしくはおじいさんが儒学者なんですよ、侍の家系で儒者なんですよ。そうすると長井花粉とかあの藤田嗣治の手紙読んでると日本語で書いてると突然漢文になっちゃうわけ、要するに彼らは子が乗ってくると日本語で書くのはこれじゃ十分に自分の意見を言えないっていうんで、突然ビリビリビリって漢文になっちゃうわけ。でそのぐらい彼らはやっぱ家系で漢文がもう染みついてるんですよ。だから花粉だってあんなくだらない小説ばっかり書いてるけれども、エッセイにはなかなかいいこと書いてるんですよ。でね、やっぱり僕思うに、漢文の教育を子供だから5歳から6歳の時から15歳ぐらいまで10年間毎朝2時間か3時間漢籍を読まされてたでしょ、でここで中国人のことを褒めると皆さん お怒りになるかもしれないんですけれども、中国人っていうのは2500年前にあのいろんなパラダイムレベル、要するにあの儒教が正しいのか、それともあの他のね、あの漢詩が正しいかとか、方言が正しいかとか、そういうふうに学派に分かれて、いやあの議論してるでしょ。それで論語にしても孟子にしても、日本人であれだけの議論ができないわけ、それはね大したもんですよ、2000数百年前にあれだけの議論をやってたっていうのは。でそれを叩き込まれてきた奈良時代から徳川時代までの日本人と、それをプツンとやめてチャラチャラと外国語だけで できればいいだろうと、でね皆さんね、外国語だけできてもダメですよこれ本当僕はもう英語30数年間使ってきたけど、やっぱりね英語使ってもね、価値規範って価値判断っていうのはね出てこないわけ、そうすると最終的に僕は、ギリシャ哲学か、キリスト教神学か、そのどっちかに行くしか価値判断の根拠となるものがないっていうんで、僕はだからギリシャ哲学、特にソクラテスとプラトン、それからキリスト教神学に、クリスチャンじゃないですよ僕は、キリスト教じゃなくてもキリスト教の神学の人間観、世界観っていうのは6割か7割賛成だし、プラトンの場合はもう7割か8割賛成なんですね。ということは何かっていうと、普通の今のアメリカ人とかイギリス人が書いてる、あの文章を読んでも価値判断能力っていうのは身につかないというんです。だから英語だけ上手くなってもダメなんです。英語ペラペラの日本人をいくら増やしても、深い価値判断を持つ人間ってのはできないんですよ。だからもうこの英語学習熱とかいうのいい加減やめてくれと、でも本当にね、英語が得意な日本人ってくだらないやつが多いんですよ本当でね、だからあのとにかくあの明治時代の教育改革によって我々日本人が失ったものはかなり大きいんじゃないかというのが僕の考えです。はい、本当に大丈夫です。日本人はですね、あのまたアメリカに帰られるんですが、あのこの世におられるかどうかわからないので記念撮影を撮りたいんですね。それで、あの伊藤先生中心にしてちょっとここバックに撮りますので、ちょっとあの準備時間ください。はい、OK です。はい、ありがとうございました。